うわ、すごい車だぞあれ。なんで走ったんだあれ。先日は1階まで冠水する。あ、この辺も。全部なくなりました。もう仕事がもう仕事もなしか。ご覧ください。たくさんの被災者の方々が支援物資に殺到している様子がわかります。おはようございます。朝4時11分です。早いです。早いっすね。昨日、一昨日ですか、さ準備した、物資、毛布だったりとか、蚊や、水、米等を今から皆さんでトラック、7トントラックに積み込むといった段階です。もう米も何もかも重い。重たい。赤いぐらい。重い。手前がいい。水害あられるとやっぱ本当に避難生活厳しいんですよね。高温多湿の環境の中での避難って大変であるということは皆さんも容易に想像できると思います。被災地の様子実際に目で確認をしてヒアリングを重ねてさらに、この支援というものを重ねていきたいと思っています。あー、これだから、何も掃除してなかった状態はこれですね、きっと。うわね、今掃除してる。大変。もうちょっと後で行くところは屋根上浸水。屋根上浸水みたいですね。聞いたことない言葉だけど、でも意味はわかる。いや、思った以上ですね。なんか匂いがまたひどい。普通の運動靴みたいなやめた方がいいですね。すごい粘着がすごい。今日でちょうど台風が来て1週間ですけど、まだまだđứng lùi lại đằng sau tí ạ. Xe không đuôi xe nhiều được nhiều ấy. Anh phải lên. ハマっちゃった感じですか、はるさん。いけるか。ハマっちゃった感じですよ。みんなで必死こい。必死に埋めてみました。菊池さん、肩にめっちゃでかいバッタが止まってる。いけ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 。いやー、エンジン止まったか。バスに乗せて運びます。37箱運べばいいらしいんで、18箱を詰めて2回往復するぐらいでいけるんじゃないかと思います。雨が強かった。全部なくなりました。ポンプが欲しいですね。でも全然ないです。机とか。そうですね。全部ダメ。もうバイクとかもう全部ダメ。バイクもダメか。ダメですね。もう仕事がもう仕事ない。仕事もなしか。みんな農業だから。ああ、そうか。農業が全部ダメになっちゃう。ダメですね。最後までご覧いただきありがとうございました。皆さんの応援が力になります。チャンネル登録よろしくお願いします。